おはようございます。ワンタチャンネルです。いつもねご視聴いただきありがとうございます。昨日ねキーちゃんが、もうねいなくなっちゃうよって話したんですけど、もともとねキーちゃんは、娘のところからね娘がアパート行くっていうことで預かってたというのが現状でございます。それで自分で飼うよっていうんで、持っていくことになりました。それで、よく考えたらね1週間とかじゃなくてね明日持っていくことだったんですね。ということなんで今日はねこの鳥の入ってるカゴ掃除と、ちゃんとね今日は一日しなきゃなんないな、今一日はかかんないけどね、ゴミ掃除してちょうだいとカゴの掃除をしてちょうだいってことになってますので、この台と一緒にね持ってっちゃいますよということでございます、ね、はい。じゃあよろしく。豆苗を豆苗、こんだけ伸びたのでキーちゃんの餌にします。ペットボトルを切って重りを入れました。これでねキーちゃんが乗っても大丈夫です。あ、バッチシだね、ほらよし、これで水入れとけばいいだろ。水これでいい？ついてないね、もうちょいか。いいか、よし、できました。じゃあキーちゃんにねあげに行きます。じゃあキーちゃんに野菜あげます。キーちゃん行こう行こう、よいしいいじゃん、いい子いい子、いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん、なに、なに、なに、いい子いい子、いいじゃん、いい子いい子、いい子いい子、いい子ちゃん、いい子いい子、なに、おりこおりこ、ん、おりこおりこ、キーちゃん、うんちした、you
が、はい、よいで、キイちゃんがまた卵を産みました。うちに来てからこれで6個目の卵になります。おはようございます。今日はね、月曜日、またキイちゃんがね、卵を産みました。キイちゃんがまたね、卵を産みました。今日はですね、朝から、また鋭いことが起こりました。何が起こったかというと、ここから見えるかな、またキイちゃんがね、卵、朝起きたらね、卵を産んでおりました。卵、ちょっと卵、おい、キイちゃん、なんで卵また産んだんですか。ん、何来るの。ん、何、キイちゃんがね、卵を産みました。よいしょ、こりゃ、じゃあね、卵、これだから何なのっていうことなんですけど、一応卵のサイズだけね、お知らせします。卵ね、実はインコ自体がちっちゃいんで、分かりづらいか、1センチ8ミリぐらいですね、卵、1センチ8ミリぐらいのね、卵でございます。こんなちっちゃい体からね、よくこんなのが生まれるなと思いました。キイちゃん、何やってんの。今日はキイちゃんがね、お姉ちゃんのところに引っ越す日になりました。もう車に全部ね、台とか全部入れましたので、今日でね、キイちゃんバイバイになります。ここのうちに来てね、約2年ぐらいになりました。こんな感じでね、車に入れました。台はね、ここに置いてあります。はい、じゃあね、寒いから閉めます。あ、じゃあそこだ。キイちゃんの新しいお家になります。はい、最後までご視聴ありがとうございました。もうね、キイちゃんがピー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 言うようなね、動画はね、ないと思います。
ね、最後まで見ていただいて本当にありがとうございました。それでは次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。